こんにちは、大阪市中央区のほのか整骨院です。プラチナナイズアドバイザーやっています。今日はね、無呼吸症候群の原因となる体液についてですが、無呼吸症候群になる人、肥満の人多いと思われていますけど、要はね、首周りの流れが悪くなってる人ですわ。こういう人はね、もしね、首触って、あったかいんであれば、しっかりさすったり、ストレッチするだけで流れていくんですけども、冷えてる人はまず温めてください。冷えてるから余計に筋肉の動き悪くなっての悪循環なので、しっかりこの辺のたるみ取るっていうのがね、一つポイントになってきますので気をつけてください。プラチナナイズアドバイザーでした。